でかいでかいでかい。これでかい。これでかい。よし。ちっちゃいけど来たよ。あれこれ愛？あ、違うか。ちっちゃいけどマジでベビーサイズだ。はいはい。チェイスあったね。ここはしゃがんでやります。もうちょいですか。絶対でかいのがいるんだよね。それはね、間違いなくいる。意外とダメか。
でかいでかいでかい。よし、でかいでかいでかい。よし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 よっしゃきゃきた。よっしゃよっしゃきたやん。よっしゃしゃ。結構まあまあ大きいよ。31だもんね。そんなにめちゃくちゃ対抗があるってわけじゃないけど、いいサイズだよな。でっかいよ31センチ、もうケースからねはみ出しちゃうっていうか、ほんとギリギリに入るサイズ。このケース使いたかったから入れたけど、うわーかっこいいね。ピットルアーはメテオラ52です。じゃあ逃がしたいと思います。よいしょ。どうしようか。よいしょ。ほっ。よいしょ。バイバイ。来たよ来たよ。でかい。これ流される。これでかい。これでかい。よし。あ、ネットの紐が。これでかい。よし。よし。いやーなかなか上がってこないな。でもね、バレんなよ。これはでかい。よし。
マジか。2本目2本目つっちゃった。パンパン。ほらすごい。このルアー7センチだけど、おっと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 倒れちゃった。7センチ以上ある。すごいパンパン。それはねメテオーラの7センチ。今日ね2本ともねメテオーラです。完璧。えぐいね。釣れるルアーですね。したいと思います。よいしょ。うわ、でっけえ。ほら、手がこれだもん。はい。こっちか。はい。おお、バイバイ。バイバイバイ。